いい演奏できるように力を与えてください。お願いします。もしも君が心の中の悲しみだとか痛みを抱えきれなくなって自分自身を今失いそうに一緒に負けないでって言ってほしいです。ちょっと負けないで負けないで負けないで君の心輝いていて大丈夫声が聞こえる
してたバンドグッズの追加で。夏美さんのネットストークしてストーカーしてるんですけど、僕ストーリーあのサマーカーかなんかストーリーにちょっと虫って乗ってたやつなんですけど、返して。2個セットちょっと安くて、そうにしようと思ったんですけど。笑いすぎやちょうど今日
年 SU に入ってちょうど去年の今日が初めてちゃんとライブ出た日。次からもう2回生かなとか思ったけどもう引退で、もうどうしようかな。何話したらいいか。もともと違うサークルに入ってて、でも軽音をやっぱやりたいなみたいな。そしたらバイトに颯が入ってきて、なんか SU の T シャツ着てて。あ、なんか入りなよみたいな、入りなよみたいな言われて、入りたいけどちょっと前のサークルやめさせてくれへんかったから、ちょっと怖いサークルやって、でもやっぱケアをしたかったから愛理さんに連れてってもらって、スタジオ見せてもらって、めっちゃかっこよかったけどまた入れへんくって、去年の夏になんかもう合宿しか来るタイミングないでみたいな言われて、もう合宿しかもう入れへんみたいな言われて、じゃあ行くか行ったけど、行ったら行ったでなんかもう当たり前やけど知らん人ばっかりで、シーンちょっとつらかった。でもその後からみんないろんな遊びとか誘ってくれて、仲良くしてくれて、今まで楽しくやってくれました。はい、もう言うことなくなっちゃった昨日のインスタ見てた携帯インスタ見てた今楽しかった。修学で出さして出てました。そういえば出てて、いろんないいキーボードやったけど、いろんないい体験させてもらって楽しかったなって思います。
最近おもろかったこと。昨日、この T シャツ今日着たかったから、でも地下谷の車に忘れて、ね。で、地下谷がジンの家おったから、取りに行って、そしたら、ハヤテのメガネがあったから、ハヤテメガネなかったら大変やろなと思って、二人で届けに行って。そしたら、ピンポン押しても出てこへんし、窓から行こうと思ってどっちかは空いてるから、どっから行ったらみたいなで、ジンが行ってくれたけど、どんどんしても起きへん。電気全部ついてて、本当に俺が黒なのかわからんみたいな。で、朝スタもあるからちょっとやばいなって思って、確かに。で、電話何回もかけたりしたら、寝てて起きてきたと思ったら、なんかパンイチでベランダ出てきて、そしたらなんか出てきたと思ったら、なんか何だっけ、違うやつが忘れちゃった。来たと思ったら、なんか急にカビゴン、カビゴンの服着て、一人で笑い出して、ね、もう怖くなって、さっと帰った。っていうオチがない話でした。ありがとうございます。
いや別に笑わせようとしてミスしてるわけじゃないけど、なんかミスしちゃうんですよ僕って。そう僕ダメな人だから。そうなのになんか周りの人でちょっと笑ってくれたりして、僕はなんかここにいてちょっと伸び伸びまあできるなって、いいサークルだなって、あったかいサークルってちょっと去年とかめっちゃ言われまくってて、あんま言いたくないんですけど言いたくないけど、いやいいか、じゃあ、あったかいサークルだって僕は思ってるんですよね。それでこのサンボマスターっていうバンドもなんか結構あったかい曲を歌って、周りの人をこう大切にするような曲多いよね。なんかそう、あんまこの3人サンボマスターそんな知らなくて、最初なのにやろうって言われて激ムズだったからネタ変えようとかなってたけど、でも結局やっぱいい曲ばっかだったからこれやりたいなって。そうでなって一生ワーツになりかけました。そう一生ワーツになりかけて、でもやっぱいい曲多いからちょっとこのサンボマスターで締めたいなって、できなくてもよくないけど、できないこととかさ、挑戦、やっぱ、じゃあ、できないことに、やっぱ挑戦、僕は、なんか挑戦しないのを選ばないで、挑戦したい人なんですよ。まあでもそれでもミスしちゃうけど、でもやっぱそういう挑戦とかって、なんか人の成長とかになるし、僕も春学、最初出るつもりなかったけど、でつもりなかったけどってで、あごめん、長いね。そう進学とか出れないなって思ってたからあんまやりたくなかったけど、ちょっとあーもう分かんない、まあ、いや、そうできないことも僕は挑戦したいと思う人間なんですよ。だからあーちょっとダメだ、まだダメだ。いける。僕はやっぱ挑戦したい人だし、夏美も多分。もう始めようって。
げるので、君たちも僕たちと夏美に花束を送ってあげてほしいと思います。どうぞよろしく。よかったらもうちょっと先に泣けた。ごめん。I'm not afraid to die.
コール&レスポンスよろしくお願いします。